じゃあエンジン始動いってみます。はい、燃料コックが、今これでカットの状態、カットオン、こっちがリザーブモードです。今燃料が十分入っているので、燃料コックはオンの状態にして、冬場は、このままワンフィンガーでクッとチョークを入れられるような、位置に、このチョークレバーを持ってきました。こっちにチョークを持ってくることで、ハンドル周りが非常にシンプルに、仕上がってます。コックは、下向きでオンになりましたら、次はキックペダルでまず圧縮上支点の位置にゆっくりピストンを持っていきます。ぐーっと荷重をかけてクックックック、これと落ちたところですね。ここが、圧縮上支点の位置です。これで一度、ペダルを元に戻してもらってイグニッションをオン。それから、アクセルも開けずに、夏場はチョークも開けずにこのままの状態でエンジンスタートします。
めます。をオンにしてキックペダルをかけて圧縮上視点へ。こぐったな。戻してイグニッションオンにして、それから